アイテム番号。SCP-649JP。オブジェクトクラス。ケテル。特別収容プロトコル。SCP-649JP は、その性質上移動を行った場合その移動に携わった人員に致命的な損害を与える可能性が高いため、SCP-649JP を中心に小屋を建設し、これをサイト、81、とします。サイト、81、には常に監視のために C クラス研究員を2名派遣してください。サイト、81、の外観は、鉄骨とグレーのカバーリングを施し、カバーストーリー、廃棄された建造家屋、を適用、民間人の接近を拒否してください。SCP-649JP は常に20台の監視カメラによって監視し、欠損及び崩壊が確認された場合は、サイト管理者まで報告してください。また、SCP-649JP は数年に1回、自然崩壊を起こします。実験時以外はサイト、81、の入り口は厳重に施錠し、人間及び動物の立ち入りを完全に遮断してください。説明。SCP-649JP は物理的な平衡感覚を無視して直立する腕状に積み上がった、一般に販売されている。もしくは現在市販しておらず製造元も不明な菓子類の空箱です。SCP-649JP は通常その維持要請を示しません。SCP-649JP の一部が欠損、及び SCP-649JP が崩壊することによってその維持要請を示します。SCP-649JP を人為的に欠損、及び崩壊させた場合、極めて高い確率で1日以内に当該人物を中心とした致命的な損害を与える出来事が発生します。この損害の度合いは、欠損及び崩壊させた個数等との関連性はありません。詳しくは実験記録、SCP-649JP、を参照にしてください。SCP-649JP は2000年、東京都内の家屋内で発見されました。その家屋が、ゴミ屋敷、としてニュース番組の取材を受け、番組を閲覧した視聴者がインターネット上にて書き込みを行った結果、インターネットサイト上で話題になったため、当該家屋の調査に赴いたエージェントにより発見されました。発見当初はオブジェクトの移動を行い、サイト、8107にて収容予定でしたが、移動に伴いオブジェクトの性質が判明。致命的な損害が出たため、財団はその当該家屋及び周辺の家屋を土地ごと買い取り、サイト81を建設しました。なお、居住していた住人には記憶処理を実施しました。実験記録 649JP、日付2000年、月、日。対象、SCP-649JP。実施方法、サイト、8107に移動を行うため、D クラス職員数名により SCP-649JP を解体した。結果、解体作業の終了直前、突如作業を行っていた D クラス職員全員が木材のゴミが右腕を貫通する、金属類のゴミが入った袋が頭上に落下し頭蓋骨を骨折するなどの被害を受け作業は中止。その翌日、SCP-649JP は解体作業前の物理的な平衡感覚を無視して直立する姿に戻りました。分析。SCP-649JP は空箱に維持要請があるのではなく、直立している状態を解体もしくは欠損させた場合に維持要請を発生させると考えられる。この実験記録より、SCP-649JP の移動は困難であると推測されるため、SCP-649JP の周囲に何らかの収容施設を建設することを提案します。承認、応募。実験記録 649JP、よ、日付2000年、月、日。対象、SCP-649JP の一部分を欠損させた D-52870。実施方法、SCP-649JP の一部を D-52870 によって採取させ、その後、SCP-649JP の収容施設から、キロメートル離れた収容施設内の何も存在しない人型収容室で1日を過ごさせる。結果、
実験収容直後まで異常は見られなかったが、実験収容と同時に収容室が解錠した瞬間、D52870 は不可視の熱動体よって上部から圧縮され、編集済み。分析。SCP-649-JP を欠損させた人物が遠距離かつ自己等の危険性のない場所に存在していても、このオブジェクトは何らかの方法によって対象に対して致命的な損害を与えるようだ。また、SCP-649-JP の自然崩壊は、日本内に存在するランダムな財団関係施設を中心として数日以内に致命的な損害を与える出来事を発生させます。現在までに起こった自然崩壊による出来事に関しては事例、SCP-649-JP-A を参照にしてください。なお、事例、SCP-649-JP-A5 にコンクリートによる SCP-649-JP の固定が行われましたが、事例、SCP-649-JP-B の際にコンクリートの消失、および当該オブジェクトの崩壊が確認されたことから固定は不可能と推測されます。SCP-649-JP が自然崩壊する過程を目撃した場合、もしくは SCP-649-JP が崩壊した現場を確認した財団職員は早急にサイト管理者に報告してください。報告を受けたサイト管理者は当該オブジェクトの収容施設を含む財団関係施設すべてに緊急警報を発令し、各施設は事例を参照にし、あらゆる可能性を視野に含めた対策を行ってください。なお、SCP-649-JP は人為的な欠損及び崩壊、もしくは自然崩壊であったとしても、その翌日に未知のプロセスによって積み上がり、崩壊及び欠損前の状態に戻ることが確認されています。この結果を受けて以後、SCP-649-JP を使用した実験は永久に中止されました。名称、日時、詳細。SCP-649-JP-A-2000年月日、太平洋の海底に存在するサイト、82付近を震源としたマグニチュードミリワット 5.0 震度6強の地震が発生。幸い、日本本土及び他サイトからは離れた位置に存在していたため被害は最小に抑えられたが、多数の収容違反により財団関係者、名が死亡。SCP-649-JP-B-2010年月日、太平洋三陸沖の海面に設置されていたサイト、85の直下、キロメートルを震源としたマグニチュードミリワット 9.0 最大震度7の地震が発生。津波の被害も相まって、当該サイト及び日本本土に甚大な被害が確認された。SCP-649-JP-C-2010年月日、サイト、86が設置されている、山が噴火。幸い緊急警報に備えていたサイト、8から収容違反や死亡者は確認されなかったものの、登山者ら、名が死亡した。ホイ1、事例、SCP-649-JP-A5、SCP-649-JP の周辺に中身の存在している、お裾分け、と書かれたチョコレート類の菓子箱が発見されました。箱の中には一般的なチョコレートに見える物体が、個存在しており、概ね人の細胞で構成されていました。原材料名の欄に SCP-649-JP-A にて行方不明及び死亡した財団職員の名前が記述されていますが、製造元は発見できていません。なおこの時、菓子箱を回収した D クラス職員に対し致命的な出来事は発生せず、菓子箱には原材料名が人名である、及び製造元が不明である以外の維持要請は見られなかったため、SCP-649-JP-1 として現在サイト、8107内の提供位物品保管ロッカーにて保管されています。ホイ2、ホイ1の後、SCP-649-JP の自然崩壊が発生するたびに当該オブジェクトの周辺に SCP-649-JP-1 の空箱が発見されるようになりました。この SCP-649-JP-1
1の空箱も SCP-649-JP-1 同様、原材料名には事例。SCP-649-JP-B や事例。SCP-649-JP-C にて死亡。および行方不明となった財団職員および本土に居住している人間の名前が記載され、製造元が不明であり、みんなのおやつ、とルナ、ここから出せ、という名前が記載されていました。なお、こちらは SCP-649-JP の一部として認識されており、回収に向かった D クラス職員が回収の後に、編集済み。1回に出現する個数はランダムで、現在までに最大、この発生を確認しています。メールが1件届けております。削除。1件の画像データを発見しました。ダウンロードしています。見つけた。